カメラ持ってきてないやん、デジカメ。こんにちは。自分 TV メガネの前田 TV 第72回、はい、今から配信させていただきます。はい、今年初めてと。そう、今年初めてなんです。ちょっと1ヶ月ぶりなんでね、ちょっと緊張しておりますね。よろしく、今年もよろしくお願いします。今年も皆さんどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、で今日スペシャルゲストねいらっしゃってますが、はい、その前にいつものようにメガネの前田のご紹介をさせていただきます。はい、JR 中央線武蔵小金井駅南口徒歩1分弱、はい、伊東洋華堂武蔵小金井店、メガネの、メガネ3階メガネの前田小金井店から、配信させていただきます。メガネの前田は地元小金井で、創業して64年、半分医者半分飽きない半飲半商をモットーに、地元密着型のお店を目指しているメガネ、コンタクトレンズ、補聴器の、専門店でございます。以上。はい、素晴らしい。ちょっといかんな。やっぱりね、1ヶ月ぶりだからね、ちょっと緊張してる。あっと、早速、ヨネアさんから。二日酔いじゃないしね。今年一発目のね、コメントが来ました。ありがとうございます。着席ナウ。ありがとうございます。ヨネアさんもね、3月1日から、スタイルチャンネル、スタちゃんという自分 TV を始めるということで、ぜひ頑張っていただきたいと思いますけども、今日もね、コメント、ぜひ皆さんよろしくお願いしますね。メガネの前田 TV ぐらいだね、なんかね、そういう、こう、なんていうんだろう。みんなおしゃれな番組にしてんじゃん。いや、俺おしゃれでしょ、十分。俺知らない間にメガネの前田 TV になっちゃってたんですよ。こう店舗からやってるっていうのは前田さんのとこだけですか。そうかね、そうなんだよね。そうですよ。しかもこの番組は美人しか出られないっていう、ね、ジンクスがあるんです。もちろんジンクスっていうか、みんなそうだから、今まで。本当そうだよね。本当そうだ、本当そうですよ。すいません。とんでもございません。とんでもございません。ねえ、渡辺薫さんとかね、美人シンガーね、ピオネーとかね、本当に綺麗な人ばっかりよ。ということで、そこの流れで今日のゲストは、今日のゲストはですね、はい、すいません、ちょっとね、難しいんでね、一般社団法人 SDCP 発声障害患者会代表理事の、はい、田中美穂さんです。田中さん、こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。田中さんとはちょっと、でも私初めてじゃなくてですね、はい、ちょっと前、桑田靖子さんと最後ご友達ということで、はい、そのつながりでなんかコンサートをね、桑田さんの、はい、桑田さんのコンサートじゃないけどね、水子さんと4人で行きましたね。行きましたね。南豊和さん。そうです。そうそうそう。ね、その時に初めてお会いした。初めてお会いして。はい、そうです。Facebook ではしょっちゅう拝見してました。いえいえいえ。本当ですか。ありがとうございます。ありがとうございますね。まあ、桑田さんもね、コンサート結構行かせてもらってるんですけど、うんうんうん、前回はなんかね、行かれてないという。そうそうそう。珍しく。その辺はあんまり言わない方がいいんですかね。大丈夫です。なんで行かなかったんですか。娘の受験があって、今願掛けで一番好きな桑田靖子のライブに行かないっていう願掛けをしてるんです。すごいな。高校受験で、来月か2月がの中盤に本番なので、それまではもう大好きなライブ全部行かずにもう我慢して、ね、その熱い思いがね、うん、見ますよ、本当に。ね、頑張っていただきたいですけどね。おそらく千葉県有数の進学校だよね。大体分かるんだけど、俺、どの辺がすごいか。そうなんです。まあでも、はい、じゃあ桑田さんとは どうやってお知り合いになったんですか。私 の, 団体 の, その発声障害患者会っていうのなんですけど、はいはい、私こんなにおしゃべりなんですけど、しゃべれない病気になっちゃったんですよ。すごく珍しい、まだ、そうですね、本当に日本でも本当に数少ない人しか診断されてないっていう発声障害、痙攣性発声障害という病気だったんですけど、具体的に どうなるんですか。具体的に言うと、脳の指令でこうしゃべろうとすると声帯をギュッて締めちゃうっていう病気なんですね。なのでよく例えば発声障害にもいろんな種類があって、例えば心心因性だったりとか、はいはい、あと過緊張、緊張しすぎとか、はい、いろんな種類の発声障害があるんですけど、はい、私は痙攣性発声障害っていう病気になって、ね、みちこさん、みちこさんは心因性失声っていう、やっぱり
こうメンタルでお声が出なくなってしまったという病気なんですね。だからいろんな種類の病気ですが、その中の痙攣性発声障害という病気になってしばらく喋れなかったんですね。で、その時に同じ病気の演歌歌手の方がいらっしゃって、青木美穂さんという方なんですけど、なんか載ってましたね、フェイスブックページ。そうですね、お友達なんですけど、五木ひろしさんにスカウトされて、で、八代亜紀さんなんかが作詞した曲なんかをずっと歌いになってた方なんですが、その方も同じ病気になって10年ぐらい歌えなかったんですよ。で、この病気を通じて青木美穂さんと仲良くなって、青木美穂さんのお友達が桑田靖子さんで、それで、そのつながりで、そうなんですよ、私もともとそのあれですか、発症されたのはどれぐらい前なんですか。ですね、なんかはっきりはいつの間にかなんとなく喋りづらくなってたの。急になったんですか。急になったのは12、3年ぐらい前に完全に喋れなくなっちゃったんですけど。完全に喋れなかった。そうですね、喋ろうとすると詰まっちゃったので。本当ですか。その時はなんかもう手話っていうか出願したりとか、あとは小さい声でなんか囁くような感じだと喋れたりしたので。でもなんかそのおはようとかいらっしゃいますよとか言えなかった。ってなっちゃう感じだったんですよね。辛いね。辛かった。それはでも原因が分かってないんですか。原因は不明というふうには言われてるんですけど、いろんなきっと原因はあるんだと思うんですけどね。今のところ不明っていう。でもそれでなんかこういう一般社団法人を立ち上げられたんですよね。そうです。こういう病気の人っていないんじゃないかなと思って、で、昔って今もありますけど SNS なのミクシーってありますね。あそこでこの私はこういう病気ですみたいにやったら、結構日本中から何十人か私もみたいな感じ でコミュニティを作ったのが最初で、で、それ何年ぐらい前。それが2010年ぐらいかな。2009年ぐらいかな。7年ぐらい前ですね。そうですね、7、8年前から始めてます。で、一般社団法人になってから3年。で、どういう活動をされてるんですか。普段はやっぱりこの病気を知ってもらうことが一番なので、いろんなところに認知活動に行ってます。例えば各その都道府県、県庁に行ったり教育委員会になって、こういう病気があるっていうことを子どもたちもやっぱりなっているので、知ってほしいっていうことと、やっぱり声がしゃべれないように音読をしろとか大きい声を出せって言われちゃうじゃないですか。それで学校行けなくなっちゃう子もいるので。辛いよね。そうなんですよ。なのでそういう教育委員会にて、こういう病気が、もしかしたらこういう病気の子がいるかもしれないので気づいてほしいっていうお願いをしに行ったり、あとはそれを実際に国会議員の方なんかに聞いていただいたり、支援してもらったりっていう活動をしてます。それ例えばそのなんていうんですかね、最初まるっきりそういう病気じゃないか分かんない時って耳鼻咽喉科に行くんですよね。そうです、そうです。耳鼻咽喉科に行くんですけど、ただ分かるんですか、耳鼻咽喉科の先生。別にポリープがあるわけでも何でもないので、分からない方が多かったです。私が言ってたことは今は少しずつ広まっているので、知っているお医者様も増えてきてます。でほら、いつもお医者さんの話をしちゃうとあれなんだけどさ、やっぱお医者さんの中でもこんなにレベルの差があるからね。眼科もそうなんで、それは全てのお医者様に、ね、まあそうです、そうです。まあでもそういうのをもっと知ってもらおうと思って、広げる活動をしてると。そうです。今その患者さんというのは大体どのぐらいいるかって分かってるんですか。ちょっとよく分からないんですけど、私が最初病気になった頃はまだ日本で2000人ぐらいって言われたんですが、今もだいぶ増えてるので、もうちょっといるとは思います。ただやっぱりそのいろんな、さっき言っていたいろんな種類の発声障害があるので、痙攣性なのか気のせいなのかっていう、お医者様の感っていうか、今までのそのいろんな経験のもとやっぱり診断することもあるので、なかなか分かんないです。美穂さんはじゃあそうなって声が出なくなったじゃないですか。ご自身では なんで出ないんだろうと思って。私そうですね、なんで病院に行っても全然わからないので、私はこんなおしゃべりだし、ちっちゃい頃からも思ったことを何でも言っちゃって、いろんな人を傷つけてたので、多分罰が当たったんじゃないかなって、最後は病院だって、病院に行っても何でもないって言われたら、それもたたりしかないじゃないかなって思って、いろいろ、そうなんですよ、罰が当たったか、たたりかって、あとその今までこうやっていろいろひどいこと言った人の何か恨みで。でも確かにね、今思うとそういう風に見えないもんね。でもそうすると逆にそのじゃあ自分のことを反省したりとか、そういう、そうですね、反省、そうあんまりひどいこと言わないようにしようとも思ったんですけど、実際問題しゃべれなかったので、もう何年かは潜伏して、もう本当しゃべれない日だったんです。辛いね。辛かった。そういう場合筆談なんですか。筆談もしてたんですけど、全
く喋れないわけじゃなくて、最初のちょっとは出るんですよ。だからなおさら理解してもらえなくて、 あとあくびとかなんていうの、裏声とかは出ちゃったりするので、ただますます理解ができない。大切な、例えば名前はって聞かれると、だあって出ないのに、マジでとか言うじゃないですか。すごい奇妙な病気、脳がいたずらするんですね。痙攣性っていうのは、その声帯が痙攣する。そうで、ギュッて閉まっちゃう。それね、一番聞きたかったのはさ、うん、どうして治ったんですか。あ、そうそう、手術を、2009年の1月に手術をして、で私の場合、この声帯ってこんな形してますよね。この声帯 の肉を、筋肉を取るっていう手術を してくださって、で最初のうちやっぱりあんまり手術をしたかったすぐ喋れるわけではなくて、こうなるには4年ぐらいかかった。マジで。でもその4年経って今喋れるようになってから、その喋れなかった期間分を喋りまくってる。例えば喉に負担とかやっぱかけるのよくないですか、今でも。やっぱり歌うとか、やすいです。歌いたいですけどね。結婚式とかでもよくお友達の歌ったりしてたんですけど。今はじゃああんまりそういうの歌えないんですか。まだやっぱり音域が狭くて。でもカラオケ行きたいですね。例えばその歌手の方も、さっきの演歌歌手の方、はい、あの方はもう今治ってるんですか。あの方は自力でボイストレーニングを1日6時間とかして、で今は、治ったというか克服してます。すごいね。原因ってはっきり分かってるんですか。多分いろいろあるんだと思うんですけど。さっき聞いたよ俺。いや今そう聞いてきたから、もう一回途中から見てる人いる。そうか原因は一応その医学上不明って言われてるんですが、きっとみんなそれぞれいろんな原因はあるんだと思うんですよね。なるほどね。心因性からその痙攣になっちゃう場合もあるんですかね。きっとあると思います。心因と痙攣と機能性が混ざっちゃってる人とか。難しいね。難しいと思うんですよ。いろんな病気ってあるんですね。やっぱりでも基本的には手術すれば治る病気なんですか。手術しても治らない方もいっぱいいるので、ボイストレーニングをしたり、注射ボトックスっていう注射を打って3ヶ月ぐらい少しこう話しやすくなったりっていう、いろんな方法があります。それでね、喋らないの大変だもんね。これユーストリーム使ってまして、視聴者の方からコメントをね、はい、いろいろいただくことになってまして、はい、今日もね早速いただいております。 ありがとうございます。米谷さん、美人しか出演できないメガネのアイドル TV 間違いありません。ね、ありがとうございます。ですよ、本当ですよ。あと池山さん来ました。はい、池山さん、ありがとうございます。今ガンかけてコンサート行けないっていう話をしたら、じゃあ3月のやす子さんのライブは晴れていけますね。いけます。また火曜日ですけどってことで、僕は行けません。あ、そうなんですよね。そうなんですよ、火曜日だと、去年の千葉のやす子さんのイベントの後で、美穂さんとお嬢さんが31アイスのお店にいるところを見ました。いました、いました。もう行けません。いろんなところでいろんな人見つけますからね。今日この辺にいるんじゃないですか。多分ね、この間大阪に行ったら行ったばっかりだから。あと神戸さん、ね、前田さん、神戸さん、ありがとうございます。いつもありがとうございます。こんにちは。今年の今月にね、メディカスで声だけ神戸さんに出演してくださいまして、初めて皆さん聞いてました。本当ですか。嘘、本当ありがとうございます。いや、嬉しいです。俺全然見ないです。ファンの斎藤さんと一緒に聞いて、あ、てかメッセージした桑田さんも、ね、そう電話に出てくれて。あ、そうなんだ。いきなり電話したの。いや、桑田さんは前もって、当然、神戸さんもいきなり電話したの。神戸さんも前もって。あ、前もってね、はい。突然電話した人はその時いなかったかな。一応前もって電話した。あ、前もって、この時間電話しました。で、前田さんにも電話したんだよ。いや、俺はもう携帯切っとくから、家にいるから。だから、前田さんに電話して。変な電話かかってくると困るの。いや、前田さんに電話したら、留守番電話で、はい、わかりましたって切っちゃった。そう、分かっててやってない、それ。俺は出ないって分かっててさ、意地悪だよね。ということだよね。それで、メガネは？あ、メガネ。実は私、メガネと。視力どうなんですか？今は、まあそれなりに加齢もあり、いろいろなんですけど、もともと、うちの家系ってメガネをかけないんですよ。おじいちゃん、おばあちゃん、父、母。困った家系だな。かけないっていうのは何？必要がない家系だったんですよ。私自身も。でも老眼になったらみんな必要ですよね。そうなんですけど、その子供の頃なんかずっと、本当恥ずかしいんですけど、2.0 どれだけ勉強してないんだって話ですよね。でもずっと 2.0、1.5 が、成人になった時までずっと 1.5 だったんですよ。なので、全く眼鏡に縁がなくて、だから眼鏡屋さんって、
本当通過メガネかける人は頭が良くてお金持ちの人だとずっと思い込んでたので私には縁がないと思って過ごしてました。だから生まれて初めてメガネをかけたのは30代になってから でその頃ちょうどその携帯ショップのお姉さんをしていて、あの某 D ですね、 某 D ショップで D 社の、そのスタッフをしたり責任者をしたりしていた時期があって、でその時にやっぱパソコンを見る機会が増えたので、そしたらなんかいろんなものがこう重なって信号なんか6つぐらいこう重なって見える。そう、僕もそうですよ、乱視だから。頭おかしくなっちゃったのかと思って仕事しすぎで、ああ、そしたらあのメガネ屋さん行きなさいって言われて、で生まれて初めてその前にでも、眼科は行ったんですか？眼科行ったことないですよ。眼科なんて本当に物もないぐらいですから、人生行ったことないです。ああ、うん、行ってもいいですよね。まあでもね、30超えてれば、子供だったらね、子供だったらやっぱり最初眼科行った方がいいと思う、うん、小学生ぐらいだったら。それでメガネ屋さんいて初めて、すごいリーズナブルなメガネ、うちにとっちゃ敵みたいな先ほど拝見させていただきましたけど。そうですね、なので普段はかけてないです。ああ、なるほどね、うん、かけるとき、まあ、後で終わった後、裸眼視力どれぐらいあるか見てあげますよ。 ありがとうございます。どれぐらいあるか、うん、ね、米谷さんはね、前田さんもメディカツに恋だけ出演なさるのかと勝手に思い込んでいました。すいませんね、今日は俺必ず家にほとんど夜家にいるんで、留守電になってるってことは。じゃあ家電ですかね。家電、家電ですか、ね、うち家電で変な人絶対出ないの。あ、分かるようにしてるのね。分かるようにしてるか、ね、例えばですよ、脱線しちゃうけど0120とかだったら絶対出ない。あ、分かる分かる、それは分かりますけど、ね、でちゃんと留守電にしとくのね。で俺がだから留守電になってることは必ず家にいたってことだと証明されたらちゃんと家にいたってこと、はい。ヨネヤさん、あれ私には電話することを事前に伝えていただかなかった。あ、そう、ヨネヤさんに電話したんだけど、ヨネヤさんは突撃で電話しました。はい、で冷や汗かきながらね、電話した。それはびっくりするよね。ということで、じゃあね、メガネさんにこれまで入ったことないっていう美穂さんですけれども、はい、今日どうですか、メガネさん。メガネ屋さん入ってなんかやっぱりこうなんかすごい私にはちょっとアウェーな場所ですね。でも本当にこれからホームになってもらえますね。そうですよね、本当に最近どうしてもその手元が見にくいなっていうお年頃になってきて、で実は中学の同級生とちょくちょくでもないな、たまにお食事をするんですね、仲良し4人組で。で先日もお食事みんなで行った時にスマホなんかで見て見てって言って見る、ずっと見るたびに3人あ、ちょっと待ってこうやってかけるのってちょっと衝撃的で、これは私たちがついにそのワールドに入ってきた、ね、でも田中さんの場合はそのほらサンキューパーのメガネの度数を見ると、まあ、乱視が入ってるんですけど軽い近視があるんで今は、ね、さっきもおっしゃってたけど、遠くはそのメガネをかけて見えるけど、うんうんうん、手元はね外した方が見やすい、うん、そうですね、うん、メガネ、うん、ちょっと弱い近視があるから今ちょうどピントが合うぐらいの近視なの。なるほどね、うん、だそれがだから例えばこの今裸眼で多分これぐらい見えると思うんですけど、うんうん、少しはこう離した方が見やすくなったら度数が進んだと思うと思う、老眼の度数。そうなんですね、うん、だあと乱視っていうのはそのまま、いや乱視はね よくなるとかそういうことはないから、多分今この時間だと乱視の人ってそんなあんまり感じないんだけど、うん、夕方夜とかになってくると、うん、すごく目が疲れてくると乱視が出てくるから、はい、さっきおっしゃったように信号がいつも6つも見えたりとかね。そうですよ、信号がいつも6つも見えたり、うんね、花火とか見ると全部が花火、そうなんです、綺麗なんですよ、そう花火がとっても綺麗。 そう、いやそれは本当に綺麗なのかどうかわかんない。月を見るとね、いつも6つも見えない。そうそうそう、私はね、でもメガネかけてそんなことないでしょ。メガネかけてる時はね、裸眼だとね、だって水越さん近視もすごく強いから俺と一緒で外したら見えないはずじゃん。だってでぼやっとしていっぱい見えるわけ。あ、ぼやっとしてね、うん、まあそれでね、うん、まあね、まあ、今日はメガネの前田 TV 出演ということは、はい、いろんなメガネをね、前田さん、前田社長からコーディネートしてもらうという番組なので、いやいつもはねメガネのソムリエの清水がいないいるんですけど、今日接客してるんで、今日はね、まあ、人間国宝の前田さんからね、どちらかというとラーメンのソムリエなんだけど、社長ですから、いやいやいや、ですけど、どうでしょうね、うん、さっきね、さっきだから、うん、田中さんがね、口なしかけてみたいって言ってたから、はい、ありがとうございます。ちょっと待ってください、ね、セッティングします。すごい軽いと思うんですか。すごい軽いです。それはもちろんね、縁なしもいすごくいいじゃないですか、似合いますけど、ね、でもね、でも縁なしの悪さっていうのはお顔の印象がボケちゃうんですよ、結構。
そう、そういうことね。でも似合う。なんか本当メガネってちょっと実はすごいトラウマがあって、その生まれて初めてメガネをかけた時に、あのメガネをかけた姿を部下たちに見せたら、うわおばさんみたいってすごい言われたんですよ。それはメガネが悪かったんですよ。そういうことでしょ。なのでなんかそれから本当につけなくなっちゃったんですよね。いつもしまっといて。いやだから今見てどうですか。今見て、あの見えてます。見えてますよ。あのちゃんとブレずに見えてます。あでも思ったよりやっぱりリムレスがいいなって思って、ね、ただですね、老眼鏡だとかけ外しが多いじゃないですか、うん、ちょっと壊れやすい、リムレスが壊れやすい、そうですね、話はね、だから老眼鏡とかにはあんまおすすめしません。そうなんですね、うん、ちなみにこれはどこでした。これはシルエットって言って、うん、オーストリアの、はい、まあ、メガネの世界ではすごく有名な、あか昔から、シルエットとかですね。だから 今の印象がちょっとあったと思うんで、はい、そしたら逆に言ったらもう全然変わっちゃう。お、これはどこですか。ケイトスペード。あ、これいいじゃないですか。あ、やっぱり、あ、ほら素敵。絶対これいいよ、これいいよ、すごく。絶対こっちの方がいいですよ。これかっこいい。でもおばさんっぽくない。いや、お顔の印象がすごくはっきりするでしょ、さっきのと違って。ちょっと横向いてください、ね、このね、なんて言うの、ここなんて言ったっけ、メガネの、それテンプル、テンプル、うん、これをすごいおしゃれ、素敵ですよこれ。あ、あいいですね。ご自身でどうですかこれ。いや、絶対似合うもん、多分何かけても似合うもん、ね、もうでもね、やっぱりはっきりした方がいいね、縁があって、うん、絶対そう、うん、それは思いました。そうでしょう、うん、だから これもあの割とちょっと薄めだから色がね、そのサンキュッパーのメガネは。サンキュッパーそうです、あの39,800円じゃないサンキュッパー、はい、そしたらまあいろいろかけてもらうんですけど、これはあの逆に上、うん、あの逆ナイロールって言って上がないタイプ、はい、すごい、はい、いきなりこれいきますね、うん、ああでも、あ、やっぱりなんか今の黒いのかけちゃうとそのインパクトが強いですね。でも似合いますよね。逆ナイロールは何がいいかっていうと、なんですか社長、あのね、お化粧するときに例えばそれだったら見えるじゃないですか、はい、眉毛描いたりとかそういうのもできる、あの普通 あの口あるものだと、重なっちゃうじゃないですか、うん、そうですね、まあ、でもそれだけではないんですけどね、まあ、おしゃれっぽいっていうのもあるんだけど、逆ナイロールはね、逆ナイロールって人気あるの、うん、一部の人にはやっぱり、うん、これが好きな人はこればっかりかけたりするね、やっぱりね、縁がないのってやっぱり可愛いなと思うんですよ、うん、でこれゴッシュっていう、うん、あのブランドで、はい、結構あの女性に結構人気がある、あの、うん、カラフルなんで結構カラフルですね、可愛、はい、うん、じゃあであとまあいろいろあるんですけど、ちょっとかけ心地をメインでいくと、これなんかすごいラインアウト、これ軽いんですよ、かけ心地がもう最高、あ、おしゃれですね、でも軽い、軽いでしょ、すっごい軽いです、全然圧迫感がないと思うんですよね、あのつけてる感じがしないですね、ですよ ですよね、だから眼鏡ねかけたくない人におすすめすると結構決まっちゃう、そうかもしれない、結構それで有名ですよね、これ、ね、そう、これはすごいよね、まあ、お値段もねそれなりにするけど、はいはい、確かに本当に楽なんですけど、ね、たださっき の黒いのかけちゃってからなんか眼鏡っていいなってちょっと思いました、そうでしょ、これは何でしょうか、そうでしょ、そしたらね、ちょっと次はどうしようかな、いろいろかけてほしいんだけど、まあでもまあ無難にとりあえずちょっと、これはナイロールですね、これニナリッチ、ニナリッチ、ニナリッチ、これもおしゃれだね、おしゃれですね、あーかわいい、ここのやっぱりニナリッチ、ニナリッチね、まあ何でもちょっとゴージャスな感じになるでしょ、ゴージャスですね、ですよね、うん、結構これ清水が選んでくれたのが多いんで、うん、うん、ソムリエの清水様、そうで、同じこれニナリッチでも、これはちょっとこうメタルと、ここはセルロイドっていうか、うん、プラスチックのコンビネーションと、コンビネーションフレームも最近すごい人気があるので、そうなんだ、うん、ニナリッチ、あ、なんかすごくノーマルな感じがします、うん、今まで これ色もね、ちょっとこれ 色が少し薄めなんで ね、どっちかというと濃い方が似合うかなと思うけど、うん、でもこれもいいですよ、うん、だんだんその気になってきましたね、でしょ、でしょ、でしょ、メガネはもう かかればいいよみたいな感じだったんですよ、もうね、もうどれかけても似合うと思うんだけど、まあでもちょっとじゃあ色々、はい、これプロデザインデンマークですね、プロデザインデンマーク、うん、デンマークの、これそのここが可愛いですね、なんかイメージが、いや、いいでしょう、ね、いいんじゃないですか、すごくいいと思う、
うん、これもなんかいいですね、うん、気に入りました。おしゃれだと思います、ね、ちょっとあの、うん、なんて言うんだろう、こう知的なっていうか、うん、嬉しい。いや、かけなくても知的だ、ね、まあ知的なんだけどね、そうなんだけど、あのずっと2位で0でしたから、本当に、あ、でもこれもいいですね。ね、うん、あんま慣れてないんで最近ね。何が？どの順番に行こうかなと思ってさ。これ先かけたもんね。メガネの前での社長ですから。いやいや、あんまり言わなくていいからさ。これまあこれエフェクターなんですよ実は。エフェクターなんですか？エフェクターなんです。でも懐かしい。エフェクターです。ハバナっていうの。こういった柄って中学生とか高校生の頃大変。まあ今ね結構あれですよ。服もそうだし、こうリバイバル、やっぱりサバイバル、リバイバル、サバイバルはダメでしょ。懐かしい。でも似合いますよね。伊達メガネはなんか買ったような、うん、あ、そうなんですか。思い出がすごい。でも本当中学とか高校の頃にこれ流行りましたよね。このこれでもこの柄は珍しいんじゃないの。いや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 、もうエフェクターでそんなことないの。いや、そんなことないよ。もう結構前からあるの。前からある、うん、前からある。まあじゃあ同じエフェクターでね、はい、これなんか絶対似合うと思うな。これもエフェクター。エフェクター。これはあのデュエルっていうところ。あ、これいいじゃないですか。うん、いいですね。あ、これいいです、ね。エフェクターってね、あの男性がかけるものだと思いがちだけど、女性もね、かけてるでしょ。まあちょっとほんあのモデル的には少ないけどね、うん、あの女性もかけられるやつって。あ、そうなんですね。これいいと思いますよ。うん、やっぱりはっきりした色のがいいね。これね、デュエルっていうあのブランドのコラボレーションなんだけど、ちょっと触ってもらうと分かるんですけど、全然とんがってないんですよ。ちょっとあのここ触ってみてください。とんがってないんですよ。もうすごくみんなどこもこう、なんて言うんだろう。さ、はい、だこれ触ってもらったら分かると思うんだけど、結構さっきのなんかだと結構ほら家族は家族してるでしょ。でもこれはそれが全然局面加工っていうか、あ、局面加工っていうの、うん、いらっしゃいませ。いいですよね。いらっしゃいませって言いたくなっちゃう、つい。あ、ね、山彦挨拶したくなっちゃうね。そういう仕事したからね。もっと大きい声で本当は言いたいんですけど、ね、いらっしゃいませこんにちはって言いたいんですけど、耐えてる。明るいもん ね。だから明るいから声が出なくなった時やっぱりそう辛かっただろうね、多分ね。本当に辛かったです。そうですよね。いらっしゃいませのいいがもう嫌やったですね。精神的に辛いよね。でももう本当に心が折れて。そういう時お仕事はどうされたんですか。すごく理解のあるその私の上司が、とりあえずも喋れないだったら裏で指導とか、そのコンピューターとかできることをやっておけばって言って、あと部下たちもどうしてもお客さんがいっぱい来ちゃったりした時には、私がその細かい仕事からお客様のずっとした仕事をやらなきゃいけない時は、声こちらへどうぞって部下が呼んでくれて、なるほど、ちゃんとお願いしますみたいな感じで、私声を出さないような仕事。まあ、でもそれだけやらない田中さんが必要とされてたから、そういうね。そんなことないです。いやいやいや、これもね、これもエフェクターなんですけど、これ99、これもエフェクター、うん、これチョコレート色みたいな。これいいんじゃない、うん、あ、おしゃれ。これいい、いいですね。これいい、あ、いいですね。これいいやつ、おしゃれだし、あ、これすごくいいです。まあどれも似合うんだけどね。これでもエフェクターってとこがいいよね。エフェクター、そうですね。前からエフェクターすごい気になっていて、Facebook でよく出されるので、で最近もドラマで出てたみたいなお話を、はい、そうなんですよ。あのスーパーサラリーマン冴えないし、うん、で毎週土曜日、はい、この間の土曜日が第2回だったんだけど、はい、もう最初にね、堤真一がかけてる時に、あれこれエフェクターじゃないかなと思って見てたのね、うん、そしたら最後に必ずドラマの最後は持ち道具協力っていうところにメガネが出るんですよ。その時にエフェクターって出て、だいたい今まではね、エフェクターが出ててもエフェクターって絶対出てなかったの。クレイドルとかそういうので出てたんだけど、エフェクターで初めて出てて、ディレイ3の、ブラックのシルバーでね、はいはい、かけてて、私もちょっとYouTube にも上げましたけど、ちょっとエフェクターの話になったんで、ちょっと新商品に紹介してもいいかな、はいはいね、すいません、はい、この間の展示会で出たばっかり、途中かけて入ってきたばっかりで、はい、これがエフェクターの、あ、川原さん言ってくれた、エフェクターのこう最新カタログなんですけど、はいはい、この中でエフェクター VS エフェクター UA、 本当のエフェクター、あのボス社のエフェクターと、はいはい、でこれ名前もね、このエフェクターの名前をちゃんと取ってるのね、はい、メタルゾーン、フェイズシフター、ビブラートって、はい、このエフェクターの名前をそのまま、うん、で今回のこれは、メガネ、これはもう どなたでも買えるモードオプティックっていうメガネ雑誌があって、それの20周年記念号で、
同じようにこう紹介されてるんですか。かっこいい、ね、でうちにこれあの、まあ、3型全部入ってきて、はい、これがメタルゾーン、で今回はねあのレンズにもともと色が入ってるのもあるんで、これはちょっと薄いブルーが入ってるんですけど、かっこいい、どちらかというとラウンドタイプのメタルゾーン、それからこれが、ヘイズシフター、ちょっと天地がねちょっと天地が深めなんだけど、これはちょっとあのちょっとイエロー系のレンズが入ってる、だからサングラスとしてもこのまま使えるし、であとはこのビブラート、これ一番バランス的には描きやすいかなっていう、これビブラート、なるほど、これも色がちょっと、うん、これはちょっとブルーが入ってますね、ちょっとかけてみましょうか、はい、まあ、これビブラートは多分ね田中さんです、ね、大丈夫だ、大丈夫だと思う、びっくりした、あ、かっこいいじゃないですか、これサングラスだね、用途として、うん、いや、あ、うん、すいません、すごい、メガネ自体あんまりかけたことないんですけど、いきなり前田さんのはこれなんですか、これフェイズシフター、あ、似合う、かっこいいね、それは何ミリ、これ8ミリよ、厚いんだ、うん、だからあのエフェクターの本当の生地厚8ミリ使ってるから、あの、なんて言うんだろう、インパクトもあるし、インパクトあるよね、やっぱね、インパクトはあるんだけどまあでも収まりやすいっていうか、結構、うん、うん、でもこれは別にこれをね外してあの胴を入れることも全然問題ないんで、うーん、でね、はい、エフェクターのその良さって、これ8ミリあるとここが厚いじゃないですか、はい、だからまあ田中さんは近視弱いからそんなことないんだけど、私とか水越さんみたいに近視の強い人間って厚くなっちゃうから、ね、レンズの厚みが全然わからない、これ厚みがね、まあ、そういう利点はあります、厚いんですよ、米谷さん、うおー、ボス社のコンパクトエフェクターとコラボ、そうなんです、楽器よりもメガネのカタログ置いとくといいのになと、なるほどね、ボース、うん、ボースって、うん、ボースってエフェクターのメーカーがあって、それとのコラボレーション、もともとこのエフェクターっていうのはそこから来てるんで、全部だからうちらは、そう、うちらはもうしょっちゅう使ってましたから ね、であとね、今回そのこれはコラボレーションモデルなんだけど、オリジナルモデルもあの発売されて、ちょっとこちらのメタルの方はまだ入ってきてないんですけど、このスローっていうのが入ってきてて、これ結構かっこいいんだよね、これがスローなんですけど、かっこいいね、これは今流行りの、テンプルメタルで、フロントはあのプラスチックというコンビネーションモデルで、なおかつこれは少しね、下の方がちょっと符が入ってて、2色みたいな感じ、本当だ、これはちょっとかっこいいと思うんだよね、マジで。これなんていうんだっけ？スロー。これ見ました。あ、いいね。ね、はい。これも個性あるな、でも。ね、これも個性ある。いや、でもね、割とそうでもないと思うけど。いや、そうだと思う。あ、そう。でもこれもあれじゃない、宣伝したら結構すぐ出るんじゃないの、うん、多分ね、あの結構これ紹介してんだもん。昨日上げたらね、もう再生回数結構上がってたね。あ、ほんと？うん。もうね、動画に上げるとね、すぐにね、売れちゃう、全国からですよ、全国、そう、北海道から鹿児島まで送ったことありますね、ネットフレーム、すごいね、かっこいいです、やっぱ実物見ると、いやいや、まあ、ただね、あのなぜエフェクターが有名になったかというと、宮川大輔、はい、あの今うちにもありますけど、ダートってやつをかけて、すごく大きいんだから、それで有名になったっていう感じですね、でちょっとじゃあ本題に戻ってですね、これも実はエフェクターなんですよ、うん、これはほら、ここ芯が入ってないんです、これ普通はあの芯が入ってるんですね、大体、ええ、大体例えばこういうのでも、これほら芯がこう入ってますよね、ここにこう芯が、でこれ芯が入ってないんです、これは作り方にしては難しいね、難しいよね、なんかもう結構似合うと思う、いいじゃないですか、ね、あ、これいいね、似合うね、それもね、うん、まあ何かけても似合うね、あ、でもね、丸いのもいいね、うん、うん、まあどっちもいいと思うよ、で、これプロデザインデンマーク、池上さんがね、あのドラマ面白いですよね、でもメガネのことなんて全然気にして見てなかったです、マジですか、堤真一のメガネを見てください、エフェクターですから、もうおそらくディレイ3だと、あ、軽いですね、やっぱりこれはどこでしたっけ、これプロデザインデンマーク、うん、あの、つける側としてはこういうのがいいです、着け心地がこれちょっと重かったですか、ちょっと重い、ちょっと重いね、ま、でもやっぱりこう見ちゃうといいなって、うん、かけるのはやっぱりね、あんまりメガネかけたことない人あんまりね、うん、そうなんですよ、まあ、これもプロデザインデンマークです、これをこの中にちょっと、はい、今日原田さん来ないのかね、原田さんね、もしかしたらって言ってたから、あ、なんか雰囲気が違いますね、
や、ちょっとおしゃれでしょ、うん、なんかフレームがすごい面白いですよ ね、 ね、あの中に金属が入ってます。すごいメガネが似合いです、ね、本当ですか。いや似合います似合います、似合います。本当のメガネ、あのいやすごい似合います。トラウマな感じもったいないですよ、メガネかけない。メガネは本当にある一部の時しか使わないっていうなんか自分で決めてたんです。もうそれをぜひね、普段は本当に使わない、ぜひもう払拭していただいてこれ形がちょっと違う、同じ。あ、そうなんですね、うん、形が違います。本当だ、うん、今日はメガネソムリエじゃないですか。うん、ちょっと清水だけ今ね、忙しくて。これはどこですか。プロデューサーにデンマーク、一緒、ね、あ、形が違う、ね、形が違う、でも上のデザインは、ね、これもおしゃれだね、うん、これおしゃれじゃない、絶対似合いますよ、すごい、なんかこう、ね、洋服に合う、うん、まあ、それの今度メタルみたいな、これもすごくおしゃれ。あのお仕事なんかでも着てると印象変わるから、ね、いいと思います。営業いい色ですね。いい色だね、これ。すごく素敵です。似合いますよね。ちょっとね、髪の毛がストレートでシュッとしてるから、メガネかけるとさらに。あ、本当ですか。ちょっと少し変わった色。じゃあ本当だ。私が絶対に自分の手では取らない色合いですね。まかげてみてください。はい、でも思ったより。いやいや、悪くないですよ、ね。ちょっとここから見えるところがね、色がね、それがいいんだよね。いや、いいと思いますよ。もう全然おかしくない。いいと思います。ね。うん、あ、岩木さんがね、香港からこんにちはって来ました。こんにちは。本当に香港行ってんだ、岩木さん。本当に行ってるんですよ。本当に行ってるんだ。本当に行ってるんだ。これラフォン。なんとフランスの、フランスの。あ、モコさん。モコさん。そうだ、香港行ってる。香港からライブやってる。ほら、これもどう？これもいいですね。これラフォン。これ変わってるでしょ？ラフォンね。変わってるし、つけ心地がすごくいい。あ、そう。あ、そう。なんかちょうど自分の顔にフィットしてる感じがしますね。軽くってこれ全然 OK だと思いますよ、うん、でもその自分のつけ心地とまた見たのが全然違うんですね。もちろんそうです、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 うん、それは違います、いろいろね。すごい、人生でこんな初めてこんなメガネをかけつつ皆さんそうです、そうですよね。ここに出られる方、これちょっとカザールって言うんですけど、ちょっと入ってきたばっかり、うん、あ、そう、うん、これも結構新しいの、うん、もう結構有名、カザール。これもおしゃれですね。これは、ドイツだったかな、おしゃれ。カザールは特にサングラスがすごくいいので、ね、いいかもしれない。ちょっとすごく印象が違うでしょ。これはできる、違います、ね、仕事もできる。これはもうどしどし指導するみたいな。そうそうそう。ね、でもね、絶対、まあ、まあちょっと絶対似合うんだよね。これもラフォンだ。これも絶対似合いますよ。軽いでしょ、それ。今また可愛いですね。ラフォンはね、本当、皆さん似合うね、ラフォン。あ、いいじゃないですか。おしゃれだよね。今日のお洋服にぴったり。そうだね。確かに。似合うでしょ。似合うというか、似合ってますよ。ちょっとだんだん今ハマってきた感じですね。あんなメガネ嫌いだったのに。そうなの。苦手だったのに。たらそのじゃあ今ね、すごく芸能人なんかもかけて、これも昔よく流行ったタイプですけど、これ、まあ、もうちょっと大きいのも流行りなんだけど、細い、そうですね、これやっぱりほら、あ、ね、す今すごく芸能人がよくかけてるやつね、これ、うん、いや、もういや、こういう玉型の、これね、うん、玉型、もっと大きいの、もっと大きいのもかけてるよね。これも似合うと思いますよ、うん、このね、丸みのあるのはね、すごくいいと思う、うん、ご自身ではどうですか。そうですね、ちょっとなんかあの恥ずかしい感じ恥ずかしいですか。あられちゃん風の感じが、ね、みんなそういうね、でもね、でもそれが今流行ってるんですね。これ芸能人本当に今、うん、こういう、これも素敵ですよ、これ、ね、これラフォンテンプルが素敵ですね、まあ、これ絶対似合いますよ、まあ、いいですね。なんかあの見た目とかけた目が違いますね。でこれ一応あのほらブラックだけじゃなくて、ここに色が、ね、色が入ってる、うん、そうそう、それおしゃれ、貼り合わせてあるから、髪の色が黒だからすごい、ね、うん、ヨネヤさんからコメント来てますけど、これは読まないようにします。あ、そう、僕に請求書を作ってもらってとか、そういうこと書いてあるんで。あ、そうなの、ね、これもラフォン、あ、かわいい、うん、あ、このこのストーンがかわいいですよ、うん、これね、スワロスキーが入ってかわいい、おしゃれですね。そう、これどうでしょう。
あ、なんかすごいいいです、いいですってか、顔がかわいいです。これはいいじゃない、かわいいし、かわいい、それであの縁のね色もはっきりしてるし、うん、これはすごくすごいメガネをお似合いです。そう、もったいないですよ、もったいないですよ。メガネかけてたかけないのもったいない、絶対かけた方がいいと思う。なんかいいですか、うん、もう最初からそう思ってたよ。だってさ、かけた方がやっぱりそのなんていうの、こういつもねかけてないのを見てる人、かけた時になんか違った魅力を感じるじゃないですか。へえ、これかわいいな。まあ老眼鏡にするにはちょっともったいないですけどね。まあ、普段かけてもらうメガネ。そうですね。うん、そもそも今日の何も言ってなかったですよ。今日のテーマがあったんですよね。何なんか老眼鏡っていう。ああ、そうなんです。それ下の方に入れて。あ、え、それ遠近ね、遠近。だけど遠近療養っていうのもあるんですけど、長時間だと疲れるね、やっぱり近くを見るの。私のこれ遠近療養なんですけど、どうしても遠用の方が広くって、まあ下度数がどんどん変わって累進レンズっていうんですけど、こう下の方を見るときにあの手元が見えるっていう度数になってるんで。例えばパソコンとかすごく長時間ね本読んだりとかするにはすごく疲れるんですよ。だ電車の中でちょっと見るとかそういうのには全然問題ない。だから遠近両の場合は、うん、まあ普段も絶対かけなきゃいけない人に、まあ、特におすすめ。でも田中さんもこれからやっぱり何て言うんだろう、視力ってどんどんやっぱりこう年齢とともに落ちていくんで、やっぱりあの色能っていうのはね。だからまあせっかくこれだけお似合いだからね、メガネもぜひ慣れていただくといいと。ご自身もこうちょっと変わったんじゃないの、考えが。そうですね。でしょ、そうでしょ。やっぱりいいなっていうか、もうなんかそのメガネをかけてる自分を見られるのがずっと嫌だったり。いやいや、全然もったいない、もったいない。あんまりね、これだけ似合う人そうもいませんよ。そういえば岩城さんももこちゃんも、うん、この番組にね、はいはいはい、ゲストで出られて、今米谷さんがね、うん、もこちゃんも最初は、うん、メガネをあれだけ嫌がったのに、だんだんテンションが上がってきたけど、今日は最初の 1,2 本目からテンション上がってるのが分かりました。そうですね、なんかもうメガネに対する考え方がちょっと変わりましたね。いいことですね。だいたいね、これだけかける機会ないですから。ないです、本当人生の中でないです。やっぱり長く生きてるといいことあります、ね。いや、もっといいことあります。もっといいことあります。美穂さん、メガネかけて美人、はい、外してまた美人って言ってますよ。嬉しいです、何も出ます。うまいね。もったいないと思いますね。米谷さんもね、メガネをかけないのがもったいないほどです。お似合いのメガネがたくさんありますので。嬉しい、何がいいですかね。何がいいですか。まあ、どれもお似合いだけどね。後でちょっと。僕はもう決まってますけどね。本当ですか。カラさんどれが良かった？そう私さっきのこのこれこれね、まあね、そうだね。どれ？これちょっとかけてもらう、最後にかけてもらう。これもね、おしゃれで良かった。うん、それもすごくいいです。キラキラがね、はい、僕はね、最初にかけた黒のやつどれだった？私もそれ思いました。どれですか？最初の黒、ね、あ、これかな？最初見てなかった。あ、ケイトスペード。そうこれ黒じゃないんだけどね、どっちかっていうとブラウン系なんだよ。それがね、すごく僕は気に入ってます、うん、あ、これは本当にかけ心地よくって、うん、あと見た目も結構好きなデザイン、ね、横のデザインもね、すごくおしゃれで、ね、スペードね、これすごく気に入ってます、ね、これだとすごく、なんて言うんだろう、ここ若く見えるっていう感じね、うん、で、さっきのこれだとなんかマダムな感じです。マダムそうですよ。でも可愛らしい感じがする。年よりも当然若く見えるんだけど、ゴージャスって感じ、ね、そう、うん、まあ、TPO に合わせてね。そう TPO に合わせて、ね、2,3 本ね。そうですか。もちろんそうですよ。じゃないとメガネは儲かんない。おっしゃると。いやご自身はどうでしょう。うん、同じです。どっちか、やっぱりね、どっちもすごく良かった。赤いのも可愛かったけど、これ赤系の、うんうん、ね、赤も似合うと思うけど、今日なんか洋服が赤だからね。実はその前、メガネの前田 TV 出るんだよっていうのを、うんうん、友達のお姉さんに言って、うん、でこれ着ていきたいんだって、違うお洋服を見せたらそれはダメって言われて、テレビ映えしないからって。すごいね、ちょっと急遽変えてたんです。だからちょうどこれも合うと思う。軽そうですよね。軽くてしてるのが、まあ、ただね、掛け声っていうのは調整できるんでね、掛け声は調整できるんで、それも素敵だと思います、うん、ありがとうございます。はい、見てるかな、その方。ね、米谷さんがね、私の、ケイトスペード、ケイトスペードね、さっき言ったやつね、僕はね。
でも私なんかはやっぱり前田社長は私なんかこれぐらいかけてほしいね、やっぱりね、これぐらい、これぐらいかけてほしいね。あ、これね、あ、これもいいと思った。うん、これぐらいかけてほしいね、これぐらい。これあのこれどこでしたっけ、メガネ美人って言ったの。これはプロデザインデンマーク、プロデザインデンマーク。あのだって田中さんは自分でおっしゃってたんですよ、絶対自分じゃ選ばない。あ、そうなんですね、これね、絶対ね。もうすごい似合ってる、グリーン、グリーン、グリーン。前田社長はいつも言ってる言葉があるんですよ、ね、はい、はい、あのメガネっていうのはですね、自分がかけて似合うなって思うんじゃなくて、人からすごく似合うねって言われるものをかけた方が絶対いいです。今までのほら自分の固定観念があるから、自分で決まっちゃうんだよね、選ぶのね。そうなんですよ、だからこんなのだからこんなのしか人からやっぱり似合うよって言われるものが絶対、これマイメガネ。中途半端だよね、ちょっと中途半端だ、無難な感じ。10個買いますこれ、これ、ね、あのそういうもんじゃないんだそういうものじゃないんだ。そうですね、そういうものじゃないんだ。いやでも今まではそういう考えで生きてきたので、メガネは見えればいいよって、しかも普段は見えなくていいと思っていたので。いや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 、一回でもね、見えるメガネをかけちゃったらもうあの外せなくなりますよ。そういうもんですよ、やっぱり。確かに疲れるから、うん、疲れますから。あ、それ最後にね、やっぱりコスポーツとかされるかどうかわかんないですけど、オークリーの。これ、オークリーの。懐かしい。懐かしいです。サングラスとか。懐かしいな。いいじゃないですか。あ、懐かしい。あの、アウトドアはどうなんですか、外。あの、もう、ここ20年ぐらい、本当に何もしなくなりました。もうだ、外が、アウトドア大好きだったので。前は何されたんですか。スキーにもう、あの、年間滑走日数とか20日ぐらい行ってた時もあったし、あとは、なので、もう、あの、懐かしいなっていう、このブランドが。あ、っていうのがあったので。ユーミンの曲が流れるみたいな感じ。本当そうです。自分のカセットとか、カセットとか。連れてってみたいな。ライバーテルね。そうですね。あとは、あの、やっぱりバイクも好きで、バイクも乗って。すごいね。あの、すごい。林道、私は主にオフロードバイク乗ってるんで。すごい。あの、すごい。なサングラスはあのそういう時には使うことはありましたけど、まあ、スキーが主だったんですけど、でももう本当ここ最近はもう腹筋2回ぐらいやるともう疲れちゃって。いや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 、大体あのあれなんですよ、オークリーもそうなんですけど、大体今日かけてもらったやつって1地域1店舗なんで、例えば小金井でうちがもう取り扱いしてると他の店入れられない。あのエフェクターもそう、エフェクターもそう、オークリーもそう、地域、うん、地店舗、ラホンなんかもそうだし。あ、そうなんだ。そうそうそう、ラホンも。地域ってどれぐらいで分けるの。まあだから例えば小金井市内はうちだけ。でもエフェクターなんか西荻窪からこっちは。あ、だからエフェクターはすごく取り扱い店をなんかあんまり増やすつもりがないみたいね。西荻からこっちは前田さんとこだけなの。そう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 。だから大宮あたりから買いに来たりとか、埼玉県新座とかね、結構所沢とか、あとこの間は何町だ。稲町、はい、埼玉。でもその方なんかもう2回3回来てくれって。あ、ありがたいね。うん、あのレンズもね。これは乱視です。乱視。まあ乱視とか遠くかけるやつ。あの弱い近視と乱視が入ってるんで。マスで長視をどれぐらいあるか調べてあげますよ。ヨネヤさんは、はい、美人の女性がバイクに乗ってかっけえですね。池上さんは、僕も前田さんに出会ってメガネに対する認識が180度変わりました。そうですね、よかった、360度じゃない。いや、俺そうやって読むんだから、ね、いや、でも本当にね、なかなかそのメガネ屋さんに行ってもね、これだけ話を聞く機会ないからね、うん、ないです、うん、ないですし、なんかもう、なんかあの怖かったですね、そのリーズナブルなメガネ屋さんでも、これはどうですか、あれはどうですかって言うと、なんか来ないでみたいな感じはありましたけど、なるほどね。そう、自分の好みで選びたいなっていうのもあったんですけど、うん、でもいや、それはですよ、うん、もったいない、必ず同じようなものしか選ばない、そうなんですよ、うん、あと値段今までは今まで、まあでもそれ、そうなっちゃうんですね。ただせっかく の、ま、あのお誕生日も先週迎えてですよね、そうなんですよ、いくつになったか知ってますけど、あ、じゃあ42歳ぐらい、え、違うでしょ、38じゃないの、38か、あ、38歳ぐらい、29、あ、まあそのぐらいにあんまり低くやったでもこれだけ本当に長く生きてきて、なんか自分にご褒美したいなって思った時にちょうどこの話をいただいて、ああそうなんだ、で、そういえばメガネって こんなもんだったな今まではと思ったので、本当に機会だったと思いますね。なるほど、でもね、そういう意味では本当にフレームをね、まあいろいろとあると思いますけども、最終的にじゃあもう一度お聞きすると、ご自身で どれを最終的に、まだすごく迷ってるんですけど、やっぱりその2本のどっちかってね、あ、これじゃない、ケイトスペードじゃない、ケイトスペード、ケイトスペードは、うん、でも
これ実はこれちょっとこれも気になって、ね、おっと、まあ、そのどうしようって感じですね。なるほどね。でもどれもね、お似合いでしたよ。いやもう本当どれも、もったいないですよ、メガネかけないと。メガネかけないともったいないって感じします。本当ですか。で、あとはね、やっぱりその本当服とかね、あとそういうのにもあれだけど、ほら黒だといろんな色に合わせられるっていうのは正直ね、そうですね、あるんだよね。普段もスーツが多いので、あ、スーツに合うのかな。今あれですか、具体的にお仕事っていうと どういう活動なの。今はあのこの一般社団法人 の SDCP 発生障害患者会では、うん、まあ、代表理事なんですけれども、あのこれの他に平日は研修の講師をやっています。あ、そうなんですか。一般の企業に、企業というか、そのさっき言ってた主に D、 あはいはい、あ、その仕事もされてるんですか。してます、してます。なので、リーダーシップとかマネジメントとか、あの、そういったリーダーとか、ね、中堅社員スタッフとか、そういった方に向けて あの、まあ、啓発だったりとか、ビジネスのスキルだったりとかっていうのを教えて。それだったら余計メガネしてほしいね。研修講師としては、ぜひ研修講師ですね。あ、そうなんだ。それはドコモを返してってこと。あの D を返してる。 D を返してる。言っちゃった。D を返して。もともとそのスタッフだったので、そのスタッフの運営代理店の、あの、やっぱりすごいんだね。やっています。研修講師だもん。すごいね。一緒じゃん、水越さん。いやいや、もう研修はあんまりね。いやいやいや、セミナー、いや、自分 TV の研修。そうそうそう、自分 TV の、まあまあ、ここのことはいいんですよね。いやいや、そんなことないでしょ。全部自分のおかげだと思ってるんだから。本当ですか。わ、そうなんですか。何系ですか。あの、ため池さん。そうなんですね。まあ、まあそういう話はまた後で、ね、今一応テレビやってますからね。あ、そうですよね、はい、もうそろそろいい時間になったね。で、これから何かこうやっていきたいこととかあるんですか。はい、そうですね、やっぱり一人でも多くの方にこの疾病を知っていただきたいので、うん、これからも変わらず国に訴えていったりとか、あとは都道府県全制覇して県庁やその市に行って教育委員会などにこういった病気があるんだよということを知っていただくということを続けて、もう地道に続けていきたいことと、あとはその治療するための注射ボトックスであったりとか、あとは手術するチタンで手術する方法があるんですが、それの治験今やっていたり、あと終了してこれからそれが保険適用になるかっていう、今瀬戸際みたいなところなので、ね、それもちゃんと、Facebook も言うと政治家の人もいっぱい出てくるね、お付き合いがね、支援してくださってるんです。もう多くの議員さんにもお世話になっているし、あとは本当マスコミの方だったりとか、お医者様であったりとか、みんなこ の私たちの活動を支援してくださっているので、これからもそれを継続していきたいと思います。なるほどね。まあ、本当にね、頑張っていただいて、はい、またぜひいろんな活躍の場のね、メガネをかけていただいてね、その写真を見た時にメガネをかけて、そうか、本当ですね、本当ですよ、絶対研修とか講師だったらメガネあった方が、本当そう思います。そうですね、もっと手元がもっと進んだらなおさらそうですよ。で、遠近だとかけ外しいらなくなりますからね。あ、さっきおっしゃったじゃないですか、だってほら女子会の時にいきなりスマホ見るって言うとこうやってなんかかけ出すそれ結構ショックだったんですよ。やっぱり一緒に机こう並べてた同じ女子がみんな揃ってこう始めたのは、わかりますよ、ですね。でもそういう年頃なんで、でもね、あとね、私なんかでもそうなんですけど、この遠近でもほら遠近じゃないのかけてて、よくほら特に男性ね、こうやって外してこうやって見るでしょ、もう自分は老眼だよってもうみんなに言ってるのにね、まあ、そういうのあんまり気にしないんだなっていうか、外すと見えるっていうこと。あ、近視の場合はね、だから近視の人って近視を弱くしていくとこの辺にピントが合うんですよ。だからかけてるよりも外した方がいい。だから僕も目外してみたりすることあるよ。だから私とか水越さんはすごく動画強いから、この辺はすごいよく見える。そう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 、こういうのすごいよく見える。はっきり一番はっきり見える。じゃあ老眼にはならないってことですか。いやいや、そんなことはないです。だからこの辺は見えないから、この辺見えない。もっと近づくとこれぐらい、これぐらい見える。だから電車で本が見れないんですよ、朝とかこうやると扱っちゃう。でもほら電車の中でこうやって駆け出したらちょっと恥ずかしくないですか。そうなんですよ、あの人あんな綺麗なのに老眼なんだみたいな。そうすると遠近療養の方が、うん、まあそうですね、ただ長時間ね、パソコンでずっと何時間も、はい、仕事するとか、うん、もう本を長時間読まなきゃいけないとかって時は、そのなんて言うんでしょう、遠近じゃなくて、金曜ワイドレンズとかの方が、2種類ね、
僕らもそうだけど、みんなパソコン用と2つ揃えてる。そうそうそう。いや、そしたら絶対便利だもんだって。私はもう3本、うちの嫁さんも3本だから、遠近と中近って言って、室内はそれで1本で大丈夫で、あとはお酒飲むときは3本大事ですね。お酒飲むのしかないけどさでうちの私とか水越さんみたいにすごく近視の強い人間って この辺は本当によく見えるから、だから例えばほらなんか刺さったりするじゃないですか、絶対よく見える。すげえはっきり見える。すげえはっきり見えるね。びっくりするぐらい。それが見えないのがすごく嫌で、見たいんだけど遠くなっちゃうみたいな。あれ、拡大レンズをやってるみたいに。そうだよね。確かに。そうなんですね。これで見るより、これで見た方がすっごいよく見える。すごいよね。でもそれは近視の度数によってね。神戸さんが人は見かけによらないんだねって何のことでしょうね、これ。ちょっとよ。バイク乗りだったとか、そういうこと。そうか。アウトドア。そう、米谷さんがね、あ、そうなると複数のメガネがいるのか。もちろんそういうことです。もちろんです。一本、はい、1本では無理です。やっぱ遠近1本では無理。はい、疲れる。ね。まあ、ということで、そろそろお時間もありますので、はい、最後にじゃあ、社長、締めてもらえますか。はい、今日はね、どうも本当にありがとうございました。ありがとうございました。そのまたね、発声障害患者会、もうどんどん認知されていくといいですね、本当にね。はい。今日本当どうもありがとうございました。ありがとうございました。これで、自分 TV メガネの前田 TV 第73回じゃなかったかな、もしかしたら。だって前の1って書いてあったよ。そう、うん、マジで、うん、まあどっちでもいいや、はい、お開きとさせていただきますどうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは、またメガネの前、今度は2月ね、2月の9日だったかな、はい、9日、はい、よろしくお願いします、はい、さよなら、さよなら